髪はそっち？挨拶してないね。相当待つよ、相手にしてくれないもん。あれ、この2人。倉庫
まだ上げないでよ。雨降ってた。ダメかも。あー、微妙。OK じゃない？こうちゃん。はい。ちっちゃいフラシって持ってきてくれる。多いね。これ。感謝をね、おねだりしちゃダメよ。なんか底尻の大会に。あ、この見方ですよ。あ、いい方だ。はい。はい。早釣りの方行きます。25番の佐々木さん。はい。はいよ。あと佐々木君16.3キロ。前田さん。17.9キロ。ちなみに餌は？両団子です。団子。団子。じゃあこちらに向かってる。竿は？上ですね。